イーグルでちょっと測ってみたいと思います。はい、めっちゃ凝る。 151.4 ヤードの高低差入れて 144.2 ヤードです。大手国内メーカーの距離計で150ヤード、ほぼほぼ差はないですね。防水機能がついてるので雨が降っても大丈夫。15,800 円でこれだけの性能、ほんと早いね。ほんと早かったよね。ピンに合うまで。ピンイーグル、ぜひチェックしてみてください。はい、こんにちは、じゅんです。ゆうこです。はい、今回はですね、はい、またあの飯塚千恵さんによるレッスンです。はい、待ってました。はい、今回はですね、アイアンが苦手だという人に向けたレッスン動画になります。あるあるだね。あるあるですね。ドライバーめっちゃいいのにセカンドアイアンでミスってパーが取れないみたいな。そう、よくあるやつ。よくあるやつ、よくあるやつ、はい、で動画の内容は、99% の人が勘違いしてるアイアンの正しい向き、これを徹底解説していきます。はい、 99% が勘違いしますからね。アイアンの入ってそうだもん、私も入ってるね。99% 99% 相当入ってます。はい、はい、で今回は、アイアンの正しい向きについて実践を交えながら分かりやすくお伝えしていきます。はい、はい、この動画を視聴していただければ、アイアンの方向性を安定させて、ダフリとか、トップとか、そういったミスショットをなくすことができます。いや、もうアイアンがいいとドライバーがダメでもスコアまとまるもん。そうですね。そう、アイアン大事ですよ。アイアンめっちゃ大事。はい、はい、アイアンに苦手意識がある方は必見の内容になっておりますので、はい、ぜひ最後までご覧ください。はい、はい、またまた動画の最後に皆さんお知らせが、ちょっとそうそう感じですよ。しつこいぞって感じですけど、お知らせがありますので、はい、こちらも楽しみにしていてください。飯塚千恵プロはレッスンプロとしてご活躍されているんですけども、これまでに1000名以上の方に指導してきた、そうです。すごいね。はい、でレッスンプロの生徒さんの中には3年間スコア100切りができなかった男性が、はい、5回レッスンを受けただけで、はい、スコア100切りを達成。すごい。で平均120だったスコアが1ヶ月で平均スコア100。すごいね。20も、まあ、切れちゃってるってことだもんね。そう、100を達成します。すごくないですか。すごいですよね。でさらには、2から3回のレッスンで多くの方がベスト更新しているという。これはちょっともうスコアで伸び悩んでる方とか100切りを目指してる方とかも、ね、やっぱ近道ですからね、こういうレッスンは。そう、はい、やっぱ実績のある方のレッスンですからね、そう、大事、はい、ということでね、早速レッスンに入っていきたいと思います。はい、それではいきましょう。はい、千恵さん、今回のレッスンは何でしょうか。はい、今回はアイアンの正しい向きについてやっていきたいと思います。はい、お願いします。はい、このアイアンの正しい向きというの、皆さん結構勘違いされてる方が多いんですよね。そうなんですね。はい、初めてレッスンに来る方などとうとう皆さん、リーディングエッジかこのスコアラインフェースのスコアラインでターゲットに対して合わせてしまっている方がとっても多いんですよね。このリーディングエッジやスコアラインで垂直にターゲットに合わせてしまうと、面フェースの面としてはロフトガードで右に向いてしまうんですよね。はい、この右に向いた状態で構えてしまうと何が起きるかと言いますと、フェースが開こうとする感性が強くなるんですね。はい、なのでスクエア、最初のスクエアポジションがとっても大事になっていきますので、本日は4つのやり方でご紹介していきたいと思います。はい、はい、まず1つ目、1つ目はですね、見た目からいきたいと思います。このフェースのネック部分とトゥー部分ありますかね。この部分を結んだ線をターゲットに対して直角に合わせます。そうするとリーディングエッジやスコアラインは少しかぶったように見えるかもしれません。はい、見た目でいうとネックとツーを結んだ線です。こちらで合わせてみてください。そして2つ目も、はい、2つ目も
2段目でいきたいと思います。まずですね、はい、お腹、おへそあたりにクラブをクーッと持ってきてください。この時に、はい、スコアライン見えますよね。このスコアラインが地面と垂直な状態で構えてください。そこから前傾姿勢をとっていくと、リーディングエッジとスコアラインはかぶった形に見えます。はい、この2つがまず見た目でフェースをスクエアにま、っすぐ構えるコツとなっています。がしかしですね、皆さんこれ見た目だけでフェースをまっすぐにしてしまうと、実はまっすぐじゃないってことがあるんですよ。これちょっとまた難しい話になってくるので、うん、巻き戻しして何回も聞いてもらいたいんですけども、はい、これ手に刺さっている状態でフェースの面がどうなってるかがとっても重要になってくるんですよね、うんうん、はい、なので見た目はスクエアなんだけどすごいフックグリップだったら結局は、はい、スクエアじゃないですよね、うん、はい、ということで後者の2つは手に対してスクエアかつフェース面をターゲットに対してスクエアにしていく方法になっていきます。はい、それでは早速3つ目やっていきたいと思います。これはですね、小さい頃から私がやっていた方法になります。まず、はい、クラブをおへそのあたりに持ってきて、クラブと地面を平行のところまで持ってきます。はい、このような状態です。ここから目をつぶります。目をつぶった状態で右にも左にも行かないポジションを探します。はい、こうすることによって重心のポイントが探せます。はい、手に対してまっすぐなスクエアの状態を探します。右にも左にも行かないポジションで構えてあげると、またふーっとアドレスに持っていくと、この時にリーディングエッジとスコアラインで言うとやや左に向いて感じる方もいるかもしれません。はい、3つ目は目をつぶって右にも左にも行かないポジションを探すということです。これ子供の頃からやってるからできるんじゃないのっていう話ですよね、うん、やったことないですもんそんなの。はい、これそうですよね。あのアマチュアの方にご紹介した時に何人かやっぱり、あ、全然感じないって方がいらっしゃるので、そういった方におすすめなのが最後の4つ目です。はい、この4つ目はなんとアプローチの神様伊沢秀則プロに教わりました。あと森森博さんが推奨しているやり方なのでとってもおすすめになってます、そして目つぶらなくてもいいし勝手にクラブがまっすぐになってくれるのでおすすめになっています。ただですね、ちょっと重心角が深いウェッジだったりドライバーだったりするとかぶりすぎてしまうのでやや調整が必要になってきます。なので、ま、アイアンの参考にしていただければなと思います。何番アイアンぐらいがいいんですかね。はい、7番8番あたりでやっていただければいいと思います。はい、はい、じゃあ早速やっていきますね。まずアイアンを肩に担ぎます。へー、はい、そして支える手は1本の指で支えます。そうすることによってクラブヘッドが重心まっすぐになったポジションで置かれた状態になります、うんうん、はい、この角度を変えずに持ってきます、はい、これもまた先ほどと同じフェースの向きになるんですね。リーディングエッジとスコアラインに関してはやや左を向いた形ですね。フェースの面としては垂直になります。こういった形でフェース面をスクエアにしてあげると、手に刺さった状態とフェース面もスクエア、そしてターゲットに対してもスクエアっていう状態が作れるのでおすすめになってます。いや、これはすごいですね。私もちょっと確認したくなっちゃいました。はい、はい、先生、今日もありがとうございました。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。今回の 99% の人が勘違いしている、うん、アイアン正しい向き、はい、いかがでしたか。いやー、私はどちらかというと、うん、開いて構えている傾向があるんですよ。でもそれがスクエアだと思ってたから、はい、やっぱね99%入ってますよ。確かに、うん、私もなんかこうラウンドしてるうちに、うん、これがこっち向いて合ってんのかなとか、うん、悩んだりすることがあるので、うんうん、まあ、今回のちえさんのレッスンでこう
教えてくださった子もどうやったら構えられるかっていうのがすごい参考になりました、はい、そうだね、うん、最初は違和感かもしれないけど、そうだね、ちょっと正していきたいと思います。そうですね、はい、確かに、まあ、アイアンは非常にこう難しいイメージを持ってる方も多いと思うんですけれども、うん、まあ、今回の動画で説明した通り、はい、99% の人が間違ったスイングをしているんです。はい、アイアンを極めることはベストスコアを更新する鍵にもなりますので、間違いない、はい、皆さん間違いないよね、うん、皆さんも今回お伝えしたことをぜひ実践してみてください。はい、それではここで重要なお知らせがあります。来た来た。その内容はですね、リンゴルフの公式 LINE ができました。公式 LINE ができました。今まで声がなかったからね、うん、確かにね、あってもおかしくないもんね。そう、うん、でこちらの公式 LINE では、うん、ゴルフの練習を継続できて、うん、やりきれる環境をご用意していく予定なので、この動画下の概要欄から友達追加登録をしておいてください、うんうん、はい、ちなみに友達登録をしていただいた方には、うん、LINE 限定配信での無料ゴルフ動画講座5本分など無料特典を特別にお配りしています、うんうん、はい、この特典は登録時にアンケートの回答を行っていただいた方に無料でお配りします。はい、はい、アンケートやってくださいね。また LINE の友達追加とアンケートを回答してくれた方限定でご案内している内容もあります、はい、10秒程度で簡単に終わるアンケートなので、ぜひ友達追加して LINE をチェックしてみてください。そして他にもこのチャンネルではゴルフを楽しく真剣にをモットーに、より多くの人にもっとゴルフを身近に楽しく知ってもらえるように配信していきます、はい、なのでこれからもこういった動画を見逃したくない方はぜひ今のうちにチャンネル登録とその隣のベルマークのクリックもお願いします。はい、ということで今回も最後まで見てくださって本当にありがとうございました。ありがとうございました。もしこの動画が少しでも良かったなと思う方はコメントと高評価お願いします。じゃあそれでは次回の動画でもお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。